どうですか皆さん、まだ始まったわけですけど、このステージないっていう新しい俺の試みなんですけど、どうあった方がいい。準備が省けていいやろそういうことでやったわけじゃない。俺がやりたかったからやったんだまあ全然1年生できないすげえ一人もおらんしゃ早いこれはでもまあ結構ライブいっぱいやってきて、去年で多分俺の知ってる限りで鳥取市では一番去年ライブやったんじゃないかなと思うんやけど、まあ数はね技量とか省いて、バンドライブいっぱいやったんやけど、やっぱりどうもこう多くなってくると本数最初はすげえ楽しいばっかりやったんやけど、いろいろなんか慣れっていうかうまくはなっていくんだけども、絶対嫌でも数やってたらなんだけど、本当はまあうまくなりたくなくてですね、ライブうまくなりたくなくてうまくやりたくはなくて、すげえ一番最初にライブした時からある意味そこが一番ゴールなんじゃないかなと思ってて、そんな感じでいつもライブしたいんだけど、もうなんかそれで数やっていくと何でもそうやと思うけど、慣れていったりしてしまうので、でもそういう時にこそやっぱ自分の一番最初に考えた最初に思ってたことが俺は一番正しいことじゃないかと思って、だから初めて聞いたこれやべえと思った音楽やったり、初めて自分歌った少年の歌